ということで、始めていきます。はい、皆さんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。はこんばんや、ライデン。い、ライデンさんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。それからね、アクトさん、アルカさん、こんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ということで、昨日ね、ワコ、ヒキ。はい、キキさんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。昨日もね、配信しようと思ってね。改めて、こんばんは、アルーカ。はい、アルカさんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。昨日もね、とりあえずね、配信しようかなと思ってね、配信しようとしてね。こんばんは、シータ。はい、シータさんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。昨日も配信ね、しようと思って、準備して、配信しようと思って、VCAF をね、起動したら、N や OBS に画面が映らない。放送は始まってるのに。あれ新しく作り変えてもね、治らない。どうしよう。ね。昨日、泣いながら、やむなく中止させていただきました。ほんとごめんなさい。ということでね、とりあえず解決して治りました。いろいろね、昨日あたりのツイートを遡って見てたらね、こうやったら治るかなみたいな。こうするといいよっていうね、情報いっぱいあったので、参考にさせていただきました。いやー、あれは焦ったー。はぁ。ということで、まあ、なんとか復旧できました。ベータ版はまだ試してないけど、とりあえず安定版はなんとかなりました。やったね。と、まあ、なんですね。届かない。よいしょ。そしてマイルストお知らん。ロムさんが 300PT ニコニコ報告しました。ワコツ、マイルストロム。はい、和骨です。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。広告ありがとうございます。ギフト貢献1位マイルストラムさんがギフトクローバー、0P。送りました。ギフト貢献1位マイルストマイストロームさん、ギフトありがとうございます。送りました。ワコ、岩岸。はい、岩木さん、こんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。なんとか、復旧しました。まだベータ版試してないけど、ギフト貢献1位のモノさんがギフト鯉のぼり賞、3週ランダム、100P。送りました。のものさん、第20位にギフトありがとうございます。V キャスのアップデが原因だったんです。なんかそうっぽいですね。あとなんか今までの仕様と変わったみたいで、今までの仕様が使えなかったのが原因っぽいですね。で、いろいろね、ツイッター調べて使ってる人とかね、そう同じ症状になって改善したっていう人のね、ツイートを見て参考にさせてもらって、なるほど、復旧なるほど。結構困ってる人多そうでしたね、のもの。そうそう。今までね、一度設定してしまえば使えてたのがいきなりね、同じことやっても、あれ治らない。あれどうしてってね、なるので、
そういう時にね、本当に困るので、びっくりですよね。ママかわいい、やった。傘を。はい、笠尾さんこんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。はい、笠尾さんだー。おっと。ということでね、とりあえず、お知らせの方なんですが、別に引退とかね、そういうのじゃないんで、当分また VR できなくなるよとかそういうのでもないので、安心してください。いた。はい、笠さんありがとうございます。いや、まさ送りましか、た。上から降ってくるのではなく、画面からいきなり、私とのもの。まさかの、私でいいんですか？まあ、そういうのも冗談にしておいて、まさか画面から来るとは思わなかった、こいのぼり。ママの顔面キャッチかわいい。あるーか、あるか。あれはさすがにちょっとね、ありがとうございます。あれー、あれー、なんか冗談でちょっと言ったはずなのに。新婚旅行は、ホラは行きましょうね、のもの。ホラワでいいんですか？ホラワでいいのかな？本当に。さあ、どこのホラワにしましょうね。さて、ということでね、お知らせの方ですが、お知らせは、明日から無料ギ、フトのクローバー。四つ葉確率低いらしいですね。運試しがはかどる、のもの。おー、なるほど。もしかして、ピンクっぽいやつが当たりなのかな？昨日、普段お世話になってる人の配信の方で一個だけ出てましたね。ということで、明日からね、始まる V ケット4のお知らせなんですが、明日の夜9時から、V ケット4を回るツアーを行いますので、それにね、ぜひ興味があって参加したいっていう人がいたらね、私の方に、ジョイン、もしくはフレンド登録とかを、のもの。してやったぜいただければランデン一緒に皆さん回りましょう。そしてね、VR チャットという場所なので、こっちのね、バーチャルキャストとは違って、向こうは、VR 機器がなくてもできる、今回は知り合いだとこなちゃん、ななさん、くくもとさんがいらっしゃるから楽しみ、のもの。で、今回ね、VR チャットというところは、VR 機器がなくてもできるというね、ところもあるので、ぜひね、それで、パソコンとかね、そうやって起動できて、普通にできるよっていう人がいたらね、私の方にフレンド申請なりなんなりして、一緒に参加しましょう。で、参加方法ですけど、VR チャットのアカウントを持っている方がいらっしゃったら、ログインして、検索の方に、あれはアルファベットで、COCOA と検索すると、だいたい私の名前しか出てこなかったかな。で、検索して、漢字のココア、で、ローマ字表記のココア、その次に V キャスターって書いてあったら、それ確実に私なので、そこにね、ブラウザからフレンド申請とかも送れるので、よろしければ、行きたいとかね、行ってみたいとかね、参加したいっていう人がいたら、ぜひ、私の方にフレンドを送ってください。多分ね、結構、私の知っている人とかもね、いろいろ参加してくれるんじゃないかなと思っています。で、この後にね、ツイッター等で、情報も出しますので、そこにね、ご興味あれば、参加したいですというなんか、返事とかをいただければ、ニーズの把握がしやすいので、できればお願いします。返事なくても、いいねとかでもいいですよ。それだけでも十分 OK なので。
という今回のね、お知らせです。あと、合同企画で、V キャスの方でもね、バーチャルマーケットと同じような連動企画がありまして、そちらの方もね、配信していこうかなと思ってまして、ただこれ、どっちでやるのか私もまだ知らないので、明日にならないとわからないけど、そちらもね、ちょっとずつ公開していけたらなと思っています。さあ、どんなね、風に V キャスの方では仕上がっているのか楽しみですね。楽しみ。なんか仮のお金みたいなのが配布されるとかなんとかのもの。おー、それは私まだ知らなかった。野物さん情報ありがとうございます。ということですので、いろいろね、楽しみになっている V ケットですが、今回でもう4回目。この V ケットは、だいたい、1年に2回開催されてまして、だいたい夏と冬あたりにあるので、もしかしたらね、これ終わってすぐに、V ケット5とかのね、情報もあったりしたら、期間短みたいなね。もう次があるんだ、みたいな。そういうのも。リアルのコミケが開催されなかったから、パソコンつよつよ勢が押し寄せる予感のもの。そういう、つよつよ勢でもいるから、パソコン自体あまり持ってない人もね、結構多いですからね、今は。七志さんがギフトクローバー。はい、七志さん、ギフトありがとうございます。七志さんがギフトクローバー、礼儀。今あんまりパソコンの方はあんまり送りました。七志さんがギフトクローバー、礼儀。送りました。七志さんがギフトクローバー、礼儀。送りました。あんまりね、パソコンを買わなくて、もう携帯だけでね、十分だっていう人も大勢いらっしゃるので、そこまで押し寄せるかな、どうかな。押し寄せたら押し寄せたで、それはまたね、賑わったり、いろんな体験をしていただける機会になるので、それはそれでありかなとは思いますけど、また VR ものがね、発展していっていただければいいかな。と思いつつ、そんなわけで、V キャスともども VR チャットの V ケットとかも楽しみの要素の一つで、その楽しみさをお伝え少しでもできればなと思ってます。はい、岩木さん、こんばん、いらっしゃいませ。そして、岩木さん、ごめんなさい。アイコンとワフも不喫茶。取れたと思ったのですが、取れませんでした。ごめんなさい。ということで、岩木さん、いらっしゃいませ。さて、岩木さんは、バーチャルマーケットとか行ったりします？行きたいです。ご興味があれば私の方と一緒に行きましょう。参加方法は簡単です。VR チャットを起動して聞いて、今までお疲れ様でした。寂しくなりますね。いや、ムミンさん。そういうお知らせじゃないので大丈夫ですよ。最終回なの。ワフも吹き。いや。誰も一言もそんなことは言ってませんよ。いや、最終回じゃないですからね。違いますよ。お世話になりました。岩岸さんまで。むみはい。
まあ確かにお知らせとしか書いてなかったですけど、ありがとうママの結婚報告でしたよ、皆さん。アルーカ。いや、待って、違います。何を、アルカさん何を言ってるんですか？おめ違いますよでとうございます。いや、岩木さんも違いますからね。お砂糖、お相手は誰ですか？お砂糖でしたか。ワフも不喫茶。ワフモスさんまで違いますよ。炊飯器。はい、炊飯器さん、こんばんは。いらっしゃいませ。アルーカ。あれ炊飯器。アルカさん、さっきのやりとりちゃんと見てましたよね。どうしたんですか？炊飯器。おかしいな。ちゃんと見てた人がいるはずなのに、誰も修正しない。アルカさん絶対見てたはずなのに、おかしいな。おめでとうございます。炊飯器さんまでおかしいな。確かに炊飯器さんは今さっき来たばかりなのであれですが、違いますよ。違いますからね。むみーさん。白い方のままか。キサラギアクト。久々に使いました。最近茶色の子ばっかりでしたからね。ということで、お知らせは別です。お知らせは明日から始まる、バーチャルマーケット4というのね、VR チャット上で行われる VR という、モデル販売のね、いわばコミケのようなものが明日から開催されるので、それのお知らせです。というね、ものです。いや、炊飯器さん。なんと今回は、キサラギアクト、バーチャルキャストでも。はい、バーチャルキャストでもあります。連動企画として、明日から同じくね、開催されます。そちらの方もね、配信を行っていこうと思っているので、よければね、見てください。炊飯器さん、違うんですよ。コメントの一番上らへん、上か中ぐらいの。少なくなるフラグ、キサラギアクト。まあ、バーチャルキャスト上の枠は多分少なくなりますね。明らかに。でも、V キャス配信してる方だったら、多分、そこまでは増えないかもしれませんけど、多分、配信する人は多分言います。V キャスでも連動企画があるので、そちらをね、配信する人もいると思うので、そちらでね、多分、そこまで減らないんじゃないかな、今回は。今までやったら、VR チャット上だけの開催イベントだったのですが、今回は連動企画として V キャスも、それに近いような企画をやるので、多分そこまで枠はやらなくても多分そっちをメインに回る人がいるのかな。配信支部に回るかな。ちょっとわからないな。30分なので、どちらかわかりませんが、まあ、とりあえず、そんなにいなくならないんじゃないかな、今回は。ママはいなくなるの？いや、いなくなりませんよ。ここ、アママダンスがリクエストされました。また、あれが。いや、だからいなくなりませんよ。いなくなりません。ちゃんと言います。キサラギアクト。誰貼ったの？まあ、そのね、せっかくなので、結婚して、旦那様の従属になると聞いて、イオニア。いや。違いますからね。結婚は、してませんからね。
するの？えあれすること決定結婚したんすか？おめでとうございます。キサラギアクト。してません、してませんよこれから。するんでしょ？いよいよ。今のところそんな予定はございませおん。相手は。いや、おめでたい。あれおかしいな。よりどりみどり。だから。いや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 、私にそのようなお相手今はまだ結の、婚しない。そもそもお相手がいませんからね。大丈夫です。なるほど。これは、ぜひとも詳しく、キサラギアクト。おかしいな。私にそういう、おきましょう。おかしいな。私にそういうお相手はね、いないはずなんだけどな。まあまあ、とりあえずね、こちらの映像をね、少し見ていただきましょう。見えない。多分中にいると見えないと思います。これディスプレイなので、これは配信上でないと見えないと思います。私の配信を見てくださる人は多分ね、今見えてるはずなんですが、ちょっとね、再生。わらわら、キサラギアクト。正直ね、これの映像がね、ニコニコなさそうなので、とりあえず YouTube から引っ張ってきました。ということでね、とりあえず再生しますね。今回の V ケット4の紹介ムービーです。今回もいろいろ仕込んでそう。すごいな。仕込み。やっぱり既婚じゃないか。イオニア。違います、違います。いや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 、別にそのようなものじゃないですからね。仕込みじゃないです。いきなり言われて何のことかと思いましたけど、気づきました。違いますからね。なんてタイミングな。まさかそんなことを言われるとは思わなかった。テーマごとに売ってる内容が違っていて、それの内容ごとの場所ですね。今3つ目ぐらいかな ?3 つ目ぐらいですよねそっ。か、イオニア。そういうことにしておこう。見込んでも先々見越して仕込めば、オッケーだもんね、イオニア。おかしいなぁ、おかしいなぁ。私そんなのは全然気にしてなかったけど、言われてみて、なんてタイミングでと思いましたけどね。おかしいなぁ。テーマごとのワールドにね、いろいろな仕掛けだったり、モデルの販売もいろいろ違うので、今、6ワールド目ぐらいかな。6は何ワールドだったかな、今回は。ちょっと数は覚えてませんけど、まあ、このようにね、
ワールドごとに違うテーマが決まっているので、そのテーマごとに出展しているものも違います。出展は600、700点ぐらいだったかな。この V ケットは、私たちと同じ配信とは違うクリエイターのね、そば、どんだけ容量使ってんやろ。イオニア。それはまあ、なんとも言えませんね。ということでね、こういう風に、6ですね、6ワールドの中で、こういうものがあるので、テーマごとに違って、そしてこれは私たちと同じ、クリエイターの、ワールド綺麗すぎる。あるか。で、作ってるのはね、こういう風に、クリエイターの方々で作られているので、まあ、もう、MMO で使おう。イオニア。普通の企業とかね、そういうお仕事に疲れている方から、そういうものじゃない人までね、いろんな人がね、いろんな形で作って、こういう風に形にしている場所ですので、皆さんもね、入れる人はね、行ってみたり、もしくはわからなければ私たちとね、一緒に見に行って回りましょう。というお知らせですね。あよせでしゅ、み。噛んだ。もう、こういうところで噛むからな、私。はあ。まあね、こういうイベントが明日から、5月10日まであるので、その中でいろいろなイベントごとや、で、連動企画の V キャスの方でもいろいろあるので、そこら辺をね、少しずつ配信していけたらなと思うので、皆さん本当によろしければ、楽しんでいていただければ嬉しいです。はい、たなしさん、ギフトありがとうございます。ナナシさんがギフトクローバー、レイピー。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピ送りました。ー。ナナシさんがギフトクローバー、すごいいっぱい来る。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピー。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピー。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピはい、そう。ありがとうございー。ナナます。シさんがギフトクローバー、レイピー。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピー。送りました。なんか意外に大きくなったな、これ。最初そんなになかったけど。後でまた調整しよう。と、まあね、こういう風にいろいろな人、VR なくても動かせるようなスペックである方だったら一緒に参加できるので、一緒に参加したり、興味あるって方はね、ぜひ参加してみてください。と、あとお知らせは、ナナシさんがギフトクローバー、レイピ以上かな。送りました。ナナシさんがはい、ギフトありがとうございます。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピ送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピ送りました。すごい、いっぱい来る。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピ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 2つ取り逃した。送りました。ナナシさんがギフトクローバー、レイピ送りました。あ、間違えた。
あ、大丈夫かな。この辺か。よし、終わったかな。あ、なんか、視線。あとお知らせするのは、ないかな。おばさんの。僕は3。ママの。長野 VR チャットのアカウントは、あ、それでしたら、ママの。この後のね、情報をツイッター等に載せるので、そこにね、書いてあるところを検索していただければ出ます。まあ今少し言ってもいいんですけど、VR チャットのね、ログインして検索のところに、ここは COCOA って書くと、大抵私が出ると思います。ちなみに漢字でココアとさらに COCOA、V キャスターって書いてあるのであれば、それは必ず私です。ということです。ここはママ。はい。俺では出ないかな。あ、小さいな。多分、これで出ます。VR チャット、ブラウザ版の VR チャットをログインして、その中の検索でね、これを打つと、多分、私が出るはず。サムネイルもね、多分こっちか、茶色の子で出ると思うので、そのね、絵が出てきたら、それは基本私です。それも私だ。まあ、お知らせはこんなものなので、今日はこの辺かな。で、昨日やろうとした放送はまた後日、この V ケットが終わった後くらいに、再度やります。ちょっとできなかったのでね、あれは残念だった。
ベータ版で待ってたのに。ごめんなさい。まさかね、配信できないとは思わなかったの。絶賛気持ち悪くなってる。SCP-6 キャビタン。はい、ケビタンさん、こんばんは。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。あれ、ケビタンさんのアイコンがわからなかった。体調には気をつけてくださいね。アイコン変わったのよ。SCP-6 キャビタン。なるほど。よいしょ。といいですね。もうあと少しでね、この放送も終わりです。今日のはまあお知らせだけの放送だったので、これが終わったら、お、ダーくんさん、こんばんはこんばんは、いらっしゃいませ。どうして終わるの？どうして終わるのってお知らせが終わったからですよ。今日はね、タイトルに書いてある通り、お知らせってね、お知らせの放送だったので。こんばんは、こんばんは、ダークさん。またいなくなるんだ。こんばんは。またいなくなるって。ちゃんとここにいますよ。寂しくなるね、動く動く。あれ、なんで私いなくなる設定になってるのかな。これはフラグ通りいなくならなければならないのかな。あ、とうとう私も V キャスからもう完全に離れる時なんですね。明日戻ってきてね、元気に。行かないで、ワフも不喫茶。頑張ります。と、まあ、お知らせは本当にこれぐらいなので、昨日やろうとした放送は本当 V ケットが終わったあたりぐらいでまたね、やります。それから、あとは、中でのイベントごとだけなので、他はちょっといいかな。いやー、でも、また、近々、これも同じく V ケット終わったぐらいからまたね、ゲーム放送もちょくちょく入れていきます。さあ、今度はね、何をやろうかな。だんだんとゲーム内容が変わって一本化しないクリアまで行くのかなみたいな。あと、ね、私のゲーム放送実況は基本突ありで、突に来た人がね、私がゲームしてる間のね、視界等をジャックしたり、邪魔をしてね、ゲームをクリアさせないようにね、する企画もね、ゲーム放送中は順次行っていきますので、どんどんね、突来て私の邪魔をして、クリアさせないようにしましょう。いいんですね。皆川いいですよ勝 VCA を出して。誰？そうそう。そういうので邪魔してね、ゲームをクリアしないようにね、していってください。で、その都度ね、倒れる私の悲痛な叫びを聞いて楽しんでください。じゃあ最初はツボだな。ツボ。あ、結局ツボになるんだ。結局ツボ。相罠でもいいんじゃない？一応、ツボとか、スチーム系のゲームは、
今のところ持ってないので、別のものやります。都合クリアできるまで。そのクリアできるまでか。きつい放送だな。24時間かかるよ。それは順次、普通の放送ではできないかな。平日だと普通に私も仕事あるし。まあまた、この間は、スーパーロボット対戦やったので、あれとは別のものをね、今度またやります。とということでG ジェネシスをやれということですか？あったかなあれでしょうって。あったかな。とりあえず、やっておきます。で、放送に間に合わなかったら、別のゲームになります。で、あとね、8時50分でこの放送終了にします。あっくんさんにはね、来てもらってそれ申し訳ないですが、とりあえず8時50分で放送が終了になります。うん。大丈夫だよ。多分9時ぐらいから酔いつぶれた王子が来ると思うし。なんか、酔いつぶれた状態だけど、昨日、明日も来るって言ってたんで。なんとなく分かってしまうのが怖い。昨日は40分以上慰めてた。おー。俺放置してみんな会話してるからね、普通に。でも本当 V キャス連動企画、どんなのになるのか楽しみ。うん。結局これは安定版でやるのかな、ベータ版でやるのかよくわからないけど。あんなんじゃないかな。マンチカン。時間。あともうすぐですね。ということで、あと30そろそろ締めていきますね。今日もね、見に来てくれてありがとうございます。この後のね、ツイッター情報とかをね、見ていただければ、明日からの参加方法とわかりますので、そちらでご確認ください。それでは、また配信明日で会いましょう。お疲れ様です。さようなら。ご視聴ありがとうございおます。疲れ様。あるか、あるか。はい、アルカさんありがとうございます。おつです。シータ。お疲れ様です、シータさん。じゃあ、失礼します。